こんにちは、ポカです。今回の動画は富士山まで一人旅に行ってきた動画になります。別にもちろん冬なので富士山に登ったとかではなく、一人で富士吉田市に行って観光したり遊んだりしてまいりました。去年のドタバタがあってね、その後急に山に登りたくなって高尾山に一人で登った動画を出したと思うんですけど、その後結局富士山まで行く羽目になりました。羽目になったっていうのもおかしいけど、すごく山欲が高まって山に行きたい気持ちがすごい強かったですね、この時。昔すごい好きで見てた最高の離婚っていうドラマがあるんですけど、瑛太とか小野真知子とかが出てるようなドラマで、そのドラマの中で小野真知子が多分富士吉田市かな、富士山の麓で育ったっていう設定の人だったんですね。でその人がセリフで、私は大切なことは全て富士山から教えてもらったんだっていう風によく言ってて、それがすごい印象的で、私も富士山に今何か大切なことを教えてほしいみたいな気持ちになって行ってきた感じです電車は急行も使えたんですけど、なぜか鈍行で行ってしまい結構時間がかかったんですけど、都心からでも3時間ちょっとぐらいかなで行ける感じでした。今映ってるこのトーマスが映ってる電車が富士急行線っていうので、この富士急行線で富士山駅まで行きました。結構外国人いっぱいいて、富士山本当にインバウンドがすごかったですね。富士山駅から見える富士山がこんな感じです。もう駅のホームに降りた途端、でっかい富士山が迎えてくれて、さすが感動しましたね。今回はね3泊4日で行ったんですよ。結構長旅なのでキャリーケースをコロコロ引いて持って行った感じでした。で午前中に着いたのでチェックインまでちょっと時間があるので、コインロッカーに荷物を預けました。駅出たところにねコインロッカーがあるので、こんな感じで荷物を入れて、そんで大変だったのがね、コインロッカー100円玉が必要なんですよね。結構東京のコインロッカーだと今時スイカでピッてやってキャッシュレスでできるところが多いと思うんですけど、100円玉が必要で知らなくて、富士山駅にね駅ビルみたいのがくっついてて、そこにダイソーがあったので、ダイソーでちょっと食べ物を買って100円玉を練習しなくちゃいけなかったです。慣れない土地に行くと普段と違うものがこのスイカを買いました。それでね、マジでノープランだったので、富士山駅出たところに観光案内所があって、で観光案内所でいろいろ聞こうと思ったら、すごい丁寧に教えてくれました。バスの時刻表だったりとか、この周辺の観光地だったりとかをいろいろパンフレット付きで見せてくれました。でね、まずは、下吉田っていう方向に行こうっていうふうに思ったんです。で富士山駅を拠点に、荷物預けたり、富士山駅で私は泊まったんですけど、富士山駅が拠点で行動してました。下吉田は富士山より遠い方向なんですね。で富士山より近い方に行くと富士急ハイランドとか河口湖駅とかっていうようなのがあって、その辺が電車でつながってる感じです。で当たり前っちゃ当たり前かもしれないんですけどね、行ってみて気づいてそっかって思ったのは、富士山に近づこうとすればするほどずっと上り坂で、富士山から遠くなればなるほどずっと下り坂なんですよね、この地域って。だから富士山山の中ではないけども、富士山の一部をまだ歩いてるみたいな感じで、すごい面白かったです。で下吉田方面に行くために今下り坂を歩いてます。後ろ側に富士山があるような感じですね。富士山がね強すぎるから、他の山はあんまり多分注目されないと思うんですけど、すごい空気が綺麗で、他の山も綺麗で、とってもいい感じの街でしたね。でコインロッカーの鍵を持ってたかもしれない。ちょっと風の音が強すぎて何を言ってるか聞き取りづらいと思うんですけどね、コインロッカーの鍵を抜いてくるのを忘れたことに気づきました。ここで歩いてて急にあれと思って、なんで急に気づいたかわかんないんですけど、ポケットを探ってみたら自分の家の鍵しか入ってなくて、あれコインロッカーって
鍵ついてたよねと思って。キャッシュレスじゃないっていうことは鍵がないと開かないじゃないですか。でなんか鍵閉めた記憶がないぞと思って、ここで気づきました。キャリーケースの中には結構パソコンとかね、いろいろ重要なものも入っていたので、なくなったら一大事なので必死にこの坂道を戻りましたね。この道多分ね、映像だと分かりづらいんですけど、結構ちゃんとした上り坂なんですよ。富士山はめちゃくちゃ綺麗だけど、今荷物が無事で持ってほしいということで車がいっぱいです。この時ね、めっちゃ焦ってたし、すごい不安だったんだけど、いかんせん目の前に綺麗ですごく雄大な富士山があったからなんか気持ちが不安だったり焦ったり、いや富士山綺麗ってなったり、いろんな気持ちになりながら一生懸命歩いてました。あと明かりがついてて使用料が0円。無事荷物が入ってる。普通はね、鍵がついてて使用料700円。鍵をちゃんと取りましょう、忘れずに。声が疲れ切っていましたね。もう本当にもう初っ端からめっちゃ焦っちゃって大変だったんですけど、無事鍵を取ることができました。荷物は無事だったので本当に良かったです。でね、最初歩いて下吉田の方に行こうと思ってたんですけど、もう疲れちゃってこの時点で。なのでちょっとバスで富士山の方向にある浅間神社っていうところに向かうことにしました。でね、まずお腹空いたので浅間神社近くのバス停で降りてから、近くにあった定食屋さんで一休みしてるところですね。ご飯が届くまで観光案内所でもらったパンフレットを眺めていました。もうなんかこの時本当にもうちょっと精神的になんか慣れない土地に来たっていうのもあるし、すごい疲れちゃいましたね、この時点で。あとね、ちょっと原因不明なんですけど、富士山の近くにいる間ずっと体調が悪かったんですよ、謎に。なんでなんだろう。なんか一人旅はもともと何回もしたことあったし、この富士山の後も何か所か行ったんですけど、そんなすごい体調崩すことってなかったんですけど、富士山にいる間ね、風邪でもないし、なんか感染症でもない感じなのにずっと体調が悪くて、なんか自分的にはね、私結構気圧が低くなると体調崩す人なんですよ。雨が降ったりとか天気が悪い時に体調悪くなるタイプで、富士山標高、富士山って言っても別に登山してるわけじゃないから、この富士吉田市はそんなに標高が高いわけじゃないんですけど、700とか800らしいんですけど、なんかそういう気圧の変化なのかなっていう風に思ってて、富士吉田市からね、普通に東京の方に戻ってきたら結構元気になったので、気圧の問題なのかなと思いつつ、ちょっとなんで体調悪かったか分かんないって感じでした。なのでこの旅行全体的に結構なるべく疲れないようにゆっくり過ごしましたね。はい、そんでご飯食べ終わってエネルギーチャージして、ちょっとハプニングから気持ちを落ち着けてから、浅間神社に向かっています。この浅間神社のすぐ近くにあるね、定食屋さんでお昼を食べてました。映像でもわかると思うんですけど、鳥居をくぐったらね、なんでしょうね、すごい神聖な場所っていうか、木もすごい大きい木が立ち並んでて、ちょっと別世界みたいな感じがして迫力がありましたね。日本ってどこにでも神社っていっぱいあると思うんですよ。私も実家のすぐ近くに神社があって、神社ってすごい日常的な場所だなっていうふうに思ってるんですけど、ここの神社はなんかレベルが違うというか、めちゃくちゃ神聖な感じがしました。中にあったこの赤い鳥居もすごい大きくて迫力がありましたね。なんかね、全部めちゃくちゃ大きいんですよ。ご神木とかも何個かあるんですけど、それもすごい大きくて歴史がある神社っていう感じですね。でか
いのすべてがとんでもなく参拝するところにはこんな感じでいかつい天狗さんがいましたね。で裏の方に回ることができて、裏の方はこんな感じで、そうそう、雪がちょっとこの時はまだ残ってたんですよね。でね、こっち側に行くと、こっち側って言っても分かんないかもしれん、神社の奥の方に行くと、そこから富士山の、登山口がありました。ここから登山をしていくみたいです。富士山の登山はすごく大変だろうなと思うんですけど、私高尾山だけでも結構登山はお腹いっぱいって感じだったんですけど、でもこの先から富士山の登山ができるようで、いや、こんななんかね、すごい神社の入り口を通って富士山に登るとなると、富士山信仰っていうのがとても強くあるらしいんですけど、そりゃ信仰の対象になるよなっていうふうに思いました。なんか一番最初の鳥居をくぐった時点でこう神聖な空気をめっちゃ感じたんですけど、この登山口のところに入ったところでまたもう一段階、なんでしょうね、より神聖な感じ、なんか本当にね、千と千尋の世界に入っちゃったんじゃないかみたいな空気感がめっちゃあって、なんかこの着物もなんか千と千尋に出てきそうだなとか思って撮ったんですけど、マジでなんか未知の世界に入り込んじゃった感がすごいありました。これも大きなご神木ですね。なんかカメラでどれぐらい伝わるかわからないんですけど、すごく大きなご神木が何個もありました。そんなこんなで浅間神社からは一旦戻ることにしました。富士山駅と浅間神社の間にはね、バスが通ってるので、バス停で待っていました。でね、これぐらいになるとだんだん気づいてくるんですけど、この町ね、あんまりバスがね、時刻表通りに来ないです。なんか行き先も結構何種類かあって、分かりづらい上に時刻表通りに来ないっていう、ちょっと難しい状況でしたね。バスに乗り損ねました。はい、ということでここでバスに乗り損ねたんです。ちょっと大変だったんです。寒いなって思いながらバスを待ってたんですよ。で、結構私の前にも10人ぐらいかな、もうちょっといたかもしれないけど、結構いっぱい人が待ってる状態だったんですね。で、バスがちょっと15分ぐらい遅れてやってきて、で、バスの運転手さんがアナウンスで行き先をちゃんと確認してくださいっていう風に言ってたんです。多分間違えて乗っちゃう人がいっぱい多いんだと思うんですけど、で、そしたら一番先頭に並んでた人がね、バスに乗って運転手さんになんか聞いてたんですよ。で、そのまま降りてきたんですね。で、多分その人の行き先とは違うところに行くバスだったんだろうなっていう感じだったんです。したら次2人組の人が同じようにバスの運転手さんに何かを聞いてまた降りてきたんです。その人たちもこのバスじゃないんだって思ったんですよ。で、3組目も同じように聞いて、でまた降りてきたんです。だからなんか順繰りにこうやってみんなが聞いていくのかなって思って、私順番を待ってたら、なんかね、3組目が終わった瞬間にバス出発しちゃったんですよで、あれ出ちゃったと思って、で3組目以降の人たちが残されるじゃないですか。で、みんな困っちゃうんじゃないのって思ったら、3組目に聞いた人たちから私の1個前までの軍団 6,7 人いたんですけどが団体さんだったみたいで、なんかその人たちはみんなで輪になってなんとかには行かないらしいよっていう風に話しながら、なんかピーって別の場所に歩き出しちゃったんですね。そんで私だけが残されたっていう感じでした悲しい、びっくりした。なんかさ、これ1日目でなんかそのコインロッカーのことから
このバスのこともあってちょっと結構落ち込んじゃって、なんでこんなトラブルが続くんだろうって思いながら、しょうがなく一人で歩いてました。浅間神社から富士山駅に戻りたかったから、富士山駅までは全然歩いて行ける距離ではあるんですよ。15分か20分ぐらいかかるけど、で下り坂だからね、別にすごく大変なわけじゃないからよかったんですけど、この後3泊4日過ごすからだんだん分かってくるんですけどね、インバウンドの人がとにかく多いんです。で別に多分バスが遅れちゃうのとかバスの運転手さんが悪いわけじゃなくって、バスの乗り降りの時にインバウンドの外国人のお客さんが支払いの仕方が分かんなかったりとか、お金払ってないのに降りちゃったりとか、いろいろトラブルが発生してて、それにいちいち運転手さんは対応しなきゃいけないんです。だから一駅ごとの乗り降りにすごい時間がかかったり、いろんなことに対応してるうちにバスがね本当に20分とか30分とか普通に遅れてくるんですよね。でかなりちょっと移動が大変だなっていう風に気づいたのが3日目とかで、最初はたまたまかなとか思ってたんですけど、この街でバスで移動するっていうのはちょっと私は避けた方がいいなってこの時は思いました。この時2月でもしかしたらね時期だとか場所によってもう少し違うことがあるのかもしれないんですけど、少なくとも私の時はちょっとここでバス乗るのはなかなか難易度が高いなっていうふうに思いました。でショッキングなことがあったからって気をね落としてはいけないと思って、この歩いてく道すがらね気になってて行きたかったカフェがあったんです。だからそこにでも寄ろうかなって思ったんですけど、そのカフェもこの日は定休日だったので行くこともできなくて、踏んだり蹴ったりだったんですけど、ちょっと体調もあんま良くなかったから早めにチェックインしてゆっくりお部屋で過ごすようにしていました。はい、ということで富士山旅2日目でございます。1日目はね体調悪いやらバスに乗り遅れるやらこういうのか忘れるやらハプニングが多くて、省エネ旅で行こうっていう風に決めたんでね、この日ももう省エネモードで行こうと思ってます。この日はね河口湖に行くことにしていました。とにかく富士山をたくさん見たいっていうね、大きい山を見て雄大な自然を感じたいっていう目標で行ったので、なるべく富士山がたくさん見られるプランにしました。1日目の最初に観光案内所でいろいろ教えてもらったんですけど、それもちろんすごい丁寧にいいところいろいろ教えてくれたんですけどね、アラサーぐらいの女が一人で来てるからなのかわからないんですけど、インスタ映えスポットを結構教えてくれたんですよ。こっからの写真がインスタで結構人気ですよみたいな。でその最初に下吉田の方に行こうと思ったのもすごい下吉田をおすすめしてくれたから行こうと思ったんですけど、冷静に考えると別に私インスタ映えそんなに興味がないなと思って、山がただただ見たいというね、そんなニーズを持っているアラサー女あんまりいないから観光案内所の人も女性に人気なスポットを教えてくれたと思うんですけど、私的には大きい山がただひたすらに見たいということで、この日は河口湖の方に行って富士山をいっぱい見る日にしました。すごいですよね、もうこの富士山てか雲まで綺麗この富士山も私すごい雄大ですごいいい景色だなと思ってたんですけど、この左側に映ってる雲が綺麗だなと思ってそっちの方をよく見ていました。お客さんは圧倒的に外国人が多かったです。普通に英語で話しかけられます、店員さんとかからも。なんで毎回ジャパニーズって言ったり、もう言わないでそのまま外国人みたいなふりをして対応したりしてました。山ってさ、世界中に高い山はいくらでもあるじゃないですか。でその中でも富士山が特異的なのって一つの山だけでこんなにボンってでかい山ってあんまりないらしいんですよ。普通山って連峰っていうのかな、連なってるじゃないですか。だから高い山があってもその周りにも高い山が他にもいっぱいあるっていう状態らしいんですけど、富士山って富士山1個だけボンって突出してでかいニキビみたいになってるんですよね。それは世界的に珍しい山らしいです。
ほんでね、今これ映ってると思うんですけど、富士山の上にさ、ちょこっとちっちゃい雲があるじゃないですか。この雲は雨が降る予兆らしいです。なんかこの後どんどん時間が経つにつれて、この雲がね大きくなってきて、富士山の上に傘みたいになって大きくなるんですよ。で、実際午後かな、夕方ぐらいから雨だったんですけど、この雲がどんどん大きくなった後に、なんか麓の町に雨が降るっていう感じみたいです。でね、富士山じゃないんですけど、この私が登ってた山、富士山を見たこの山がなんかね、カチカチ山っていう物語の元になった山らしいんですよ。で、それについての Q&A とか豆知識が載っていました。カチカチ山についてですね。なんかどの看板もすごい外国人向けにいろいろ言語が翻訳されてるんですけども、カチカチ山についてっていう看板だけはオールジャパニーズでしたね。さすがにそこから外国語で説明するのは大変なんだろうなと思ってこれだけ日本語なんかいって思ってました。で、ロープウェイで下まで降りたんですけど、なんか私が登る時めっちゃ空いてたのに、降りる時11時ぐらいかなになったらもうすごい並んでて、ロープウェイで上に登るだけでも結構時間がかかっちゃいそうな感じでした。そんで次は河口湖の遊覧船に乗りました。ここもね、富士山をいっぱい見て、大きい山をたくさん眺めて堪能しようということで、周りほぼ外国人と家族連れみたいな感じだったんですけど、一人で乗って満喫してきました。富士山のさ、上にかかってる雲がさっきよりちょっと大きくなってるの分かりますか？なんかこんな感じでね、だんだん大きくなっていって、最終的にはお昼過ぎぐらいに見たらこれぐらいになってました。船の上はね、結構風も強くて寒かったんですけど、本当にもう景色が綺麗だったんでね、なんかやっぱ船乗ってる間だけでもあれですね、傘がちょっとずつ大きくなってるように見えますね。なんか富士山周辺に住んでる人はこれで雨が降るとかわかるんでしょうね。湖も綺麗だな、キラキラしてて。なんかね、天気が良くて本当に良かったです。お昼ご飯は吉田うどんを食べました。私うどんが大好きなんですけど、地域のご当地うどんがあるなら食べなきゃと思って食べてきました。かなり太くてね、なんかこうコシがあるっていうよりは、なんだろう、とにかく太い、食べるのが大変太いって感じでしたね。なんかでもお肉のお出汁ですごく美味しかったです。ちなみにこの頃からもうバスで移動するのは諦めて、大チャリっていうシェアサイクルを使って移動するようにしていました。この後はね、もう雨が降り始めちゃったんで、お部屋でゆっくりしていました。ということで今回の動画はここまでです。Day3 と Day4、次の動画まで少々お待ちください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。